地球丸いです。頂上です。到着。頂上来ました。夜勤どこだ。両方とも取ります。お願いします。悪い子だ。とりあえずセンターから行きます。巫女さんいる。ほら、なんかこういう光とか入ってる。これ入ってる。あ、ど真ん中にも光が差してる。ね。じゃあなんか光のカーテンくぐりますよ。ここにあったの。
取公園。お、なんかある。トイレか。竹取物語。ライトアップされてる。どっちに行けばいいんだろうね、これ。妄想地区。金明妄想地区。竹取塚。